YouTube、まさがみりほの、ハンドネーム、占い&チャンネル名占いのコーナーはい、毎週ご好評ということで、勝手に進めております、まさがみでございますけど、今週はですね、ダックス・ケイシーさんでございます。はい、ね、覚悟の報道はできているでしょうか。果たして、強か基地か、ね。はい、相馬使っていいのか悪いのか、見ていきたいと思います。ダーはです。ダーは5でございます。スーは3でございます。クーは2画でございますね。スーも2画でございます。ここでね、あれですよ。ま、間違いない。お、合ってるよね。合ってるね。で、これ KC ね。KC は KC とこう、カタカナに変えます。で、K はね、K は3、2、3、1ということでね。はい、来ました。双角21角。双角21角ね。そうですか、21角なんですね。等量運と言いますね。人の上に、立てることのできる運気を持ってますよというね。で、大吉数おめでとうございます。先週といい、今週といい、抱きつが、続いたんで、ちょっとやりようがないかな。1とか2というね、数字ね。1っていうとね、1、11、21、31、41、ね、1という数字は素晴らしい数字でね、非常に強い数字でございますね。ということで、棟梁運ということでね、なかなかね、まあ、苦労をしても、どんな困難があってもですね、人の上に立っていけるというね、そういう力を持った、数字でございますからね。お見事！言うことない。もうね、もうこういうね、ハンドルネームとか付けられたらね、もうね、いわゆる一つの占い師泣かせ、ここが悪いからこう変えましょうよ、ね、大変でしょって言うのに、もう、いいとしか言いようがない。あとはあなたの努力次第。何もいいお名前でもね、何もいい運気があってもですね、本人がだらけ出たり、人として人の道に外れるような行為、クソみたいなことする人いるんですよ。まあそういうときも全然ダメ。自分で自分の運気をね、こう逃してるみたいなもんなんでね、良い行いをしていくのが一番ベストですね。はい。ね。ダックスさんはね、とても素晴らしい人です。中にはいるんですよ。もうこれ、もう本当にこの人もいい運気がまあ、恵みに回ってんのに、それやっちゃうのみたいな。だそういうのは本当ね、避けてほしいなと思いますよね。うん。ということで、まあ、ダックスさんはいいんですよ。ダックスさんは OK で、名前がいいのに、悪さをして、ドツボの踏む人結構いてるんでね。まあ、自分がちょっと運気がいいから調子乗って何やってもうまいこといいから多少のことはええやろって判断に、ね、陥りがちなんですよ、人間って。そこが落とし穴、その落とし穴に入らないようにこのままね、コツコツと頑張っていっていただきたいと思っている今日この頃のまさがみりほでございます。ということで今回の、方はですね、ハンドネーム占いの方はですね、ダックス・ケイシーさん、21画大吉数トリオン、おめでとうございます。あなたは人の上に立てる力を持ってる。頑張ってください！ということで、まさがみりほでした。それでは皆さんごきげんよう。また来週。